私をナンパしてください。先輩、ナンパしたことあります？なんだよ急に。もちろんないっすよね。女子と会話すらできないコミュ障ですもんね。俺だって女子と会話くらいできるさ。へえ、ほんとっすか？じゃあ喫茶店にいるとして、初対面のつもりで話しかけてみてくださいよ。そう言われると何を話していいか。ほらほら、早くしないと帰っちゃいますよ。あのすみません、絵とか好きですか？は？なんかの勧誘っすか？イルカの絵でも売りつけるつもりっすか？もっと単刀直入に。よければ連絡先を交換しませんか？先輩、いきなり連絡先聞くとか、マジでストーカー予備軍っすよ。じゃあどうすればいいんだよ。ナンパは自分をさらけ出すんすよ。自分をさらけ出す？そうっす。自分の弱みを見せて相手を油断させるんです。わかった。あなたと一緒にいると自分の知らない面を知ることができる気がして、だからもっとあなたと一緒にいたいんです。まあまあじゃないっすか。